またもニコットにトラブルが。素敵なイオンはこれだったんですね、リーチさん。スポークがなんか当たってるかと思ったら、スプロケのネジが2本緩んで、スイングアームにカチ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 当たってました。当たってボルトが曲がってちょっと硬いです。とりあえず閉まってないけど閉まってます。まあそれが緩まなきゃ音はしないな。とりあえず入れればいいですよ。入れれば。はい、そうね、あと3キロぐらいか。はい、全然ありがとうございます。徐行運転で帰ります。さすが中華。また出ました。YouTube のなんですが